柳川高校といえばスポーツに特化して特に野球やテニスといった部分に力を入れてきた学校なんですけども、やっぱりこれからの時代というのは教育のパラダイムシフトっていうのはすごく必要性を感じていて、そこにグローバル学院構想やスマート学院構想というものの日本の柱でこれから動いていこうというふうに思っています。本校、スマート学院構想というのがありまして、私がリーダーをさせていただいて ICT に関わるすべてに対して推進をしていきたいと思っています。未来教室、ザ・ポイント X というのを名付けてですね、今後の、ICT 教育のシンボルとしてその教室を活用していこうと。でその中に、サービスハブ2という、シンボルとして、ハブを、活動したいなと思っています。こちらで映しているのが Teams になるんですけれども、各クラスのクラスノートブックというのを作成しまして、これを通して問題を解いてもらって、それの解説であったり、あと動画等も載せることができますので、生徒たちに視覚的にアプローチしたいなという思いで作成使用しております。ここに残すことで生徒たちがいつでも問題の横にこういうふうにドーンと図を書いていくと残していくことができますし、広いノートの上で学習をしているような感覚で生徒たちもとてもやりやすく、私も教えるときにもうスペースがないというのを気にすることなく描くことができるので、とても役になっています。先生が先にいろいろしてくれているので、それに関連する動画とか資料とかもノートを開く、タブを開けば同時に見ることができるし、動きしてつながってたりするので、その教室ではそのタブレットで見たり、家ではスマホで見たりとか、そこは便利だなと思っています。 Usually when I'm teaching vocabulary, but maybe they're not 100% sure what it is, but by seeing basketball and a photo together, it helps them remember it more. If I didn't have the hub, I would have to be writing on the board, I'd have to pick up pictures and show. It would take a lot longer. This is much easier, just a few touches, and I can do that. I can bring students up, practice conversations. So mostly so far, the way I've been using the hub is with English vocabulary and English conversations. 板書が、ということで先生の話をよく聞くようになったと思います。黒板の時は先生の話よりもどちらかというと板書する方に集中してしまってたので、内容がよく理解しやすいなと思います。香港の留学生がタイ中学校の生徒にですね、英会話というかハブも英語の喋れる留学生のところに近くに置いたりして、もうカメラ目線で喋って中学生の顔がドーンと出ますから、生徒もその素敵な英会話をこうやってた雰囲気がありました。コロナとかで留学とかもあまりできなくなったので、その海外の人と姉妹校の人たちとかと電話をできたり顔を合わせたりすることができるので、遠くにいるけど近くにいる感じがしていいと思います。これから ICT を活用することによって、やっぱりいろんな意味で教育の現場は変わってくるというふうに思ってます。ですけども、この ICT というものは目的ではなくてやっぱり手段であるというふうに、僕ら教育サイドにいる人間としてはしっかりとわきまえておかなきゃいけないなというふうに思ってるんですね。やっぱり今までの日本の教育というのはやっぱり一方通行的な教育であって、いわゆる講義型の教育といったものから、やはりそこからの脱却を目指していかなきゃいけないですし、それを通して子どもたちの探究心とか主体性というものをしっかりと育んでいってあげれるようにしたいなというふうに思っています。